皆様おはようございます。都内40代専業主婦のチューリッププリンセスです。今日も私の太らないアンチエイジングの美熟女ご飯をご紹介していきたいと思います。それでは今日の美熟女ご飯いってみよう。今日はこちら、昨日作った湯豆腐です。こちらはとっても美味しい、滑らかな美濃式豆腐の絹豆腐と元気しいたけの生しいたけ、そして長ネギ、白菜で作った、日高昆布で出汁を取りました。美味しい湯豆腐でございます。そしてこちら頑張ってすりおろしました第一特配の大根。そしてこちらもう横着をしまして最近のっけスタイルにさせていただいております。無農薬の白米に、大地の小梅干し、そして、京都のお漬物ハンプ会の、大地宅配の刻みたくあん、そしてこちらは普通にネットスーパーで取り寄せました、赤魚の、干物ですね。やっぱりスーパーの干物だとね、食塩がね、多分普通の精製した食塩なんじゃないかなと思って、それだけが気になりまして、美味しかったんですけれどもね。で、第一宅配とかだと、多分ね、天然塩とかのでやってるんですね、干物とか。なので、その違いがだけがね、ちょっと惜しいんですけれども。なので、これからは、ネットスーパーだとお塩振ってない、お魚買おうかなとかいろいろ考えちゃってます。でも美味しかったです。でこちらはレンコン、レンコンとロメインレタスと、赤パプリカと、元気しいたけ、そして、塩昆布が待っておりましたので、それと、大地のめんつゆ、全部大地宅配なんですけども、それで炒めて、あとなんかグリーンナッツオイルっていうのがあるんですけども、抗酸化のグリーンナッツオイルでなんか炒め蒸しみたいにして、これもすごい美味しかったです。ただあのグリーンナッツオイルはすごくいいって言われてるんですけども、私は結構体質が敏感なので、もしかしたら合わないんじゃないかって最近ちょっと思い出していて、 MCT オイルもなんか私合わない気がするんですね。でオリーブオイルがなんか一番こう合ってるような気もするので、なんか絶対巷でいろいろ言われてても、あのやっぱり自分に合うか合わないかっていうのをちょっと検証していった方がいいかもしれないですね。でこんな感じで、赤魚の干物、最近よく意識して食べるようにしているレンコンとかロメインレタスとかの、蒸し炒め、塩昆布風味、そして、湯豆腐、そして大根おろし、ご飯、ポン酢は、森田醤油の手作りポン酢にちょっ と、こちらの大根おろしを少し入れました。あとはあの赤魚の干物に添えていただきました。とっても美味しかったです。すごく今美味しくって満足で、あのこの美熟女ご飯もなんか私全部その時の感覚っていうか、あるもので冷蔵庫を開けて、あもうこれ使わなきゃこれ使わなきゃなとか、今日そうそう塩昆布もね、もう今月までだったから、あ危ないと思って、それでちょっと急遽の塩昆布をね、いろいろ、まあピーマンとかとね炒めたら美味しいっていうのもあるので、赤パプリカとかレンコンとかロメインレタス、生しいたけ、それでも合うんじゃないかと思ってやったら美味しかったです。なのでそんな感じで、もうなんか何かを見て作ってなくって、その冷蔵庫とか見て、その時の感覚と、あとまあ全体のバランスを見て作ってるので、今食べ終わったんですけども、すぐに本当は取らないと、間を空けていつもちょっとすぐ取らなくってね、後でと思うと何を入れたかもう全然わからなくなっちゃうので、今日は食後にすぐ取る形にしました。一応その孫は優しい的な食事を心がけていて、まあお魚とかね、お野菜とかなるべく取るようにしているような感じですね。まあ、本当に何が正解かわかんなくって困ってるんですけれども、こんな感じでとりあえずまあ大丈夫だろうっていうようなメニューを自分で、考えてやっています。それではまた次回お楽しみに。